はい、こんにちは。お世話になります。よいしょ。はい、どうもお世話になります。1ヶ月ぶりになりますでしょうか。本日も、はい、YouTube ライブ、始めさせていただきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。で、毎度のことながら、はい、初めましての方もいらっしゃると思うので、こちらの番組の趣旨をご説明させていただいた後、進めさせていただきたいと思います。こちらは1ヶ月に1回、第1水曜日の方で、YouTube ライブ配信ですから、実は今我々カメラの前で、そのまま配信をさせていただいている、録画ではないです。ただこの内容というのは後にアーカイブされますんで、その後はいくらでも見ていただけるような内容になってます。内容に関しましては、暦を生活の中に取り入れながら、デザインをしていくという時にですね、疑問に思うこととか質問したいなと思うことを、この番組の中でいろいろとご提供をしながら、させていただくと。で、これは実はですね、この YouTube ライブを配信している、暦屋総本舗でも購入をできますが、有機暦というものがあるんですね。有機暦、いろんなさまざまなこういう、もの、カレンダーのところだとこういうところなんていうものが入っている、こちら、こちらの中、の読者さんであったり買おうかなと思っている方が、意外と見ていただけて、購入のきっかけにしていただいているような、そんな番組になりますので、本日も、皆様のチャットをメインに、事前にいただいたご質問も含めまして、進めさせていただきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたしま す。では、はい、恒例の、自己紹介からどうぞお願いします。はい、私から発行から21年、累計8万4000部の運をデザインする手帳有機暦を群馬県富岡市にて制作しています。有限会社西企画、西俊久です。どうぞよろしくお願いいたします。最近のマイブームはスレッズ、よろしくお願いいたします。累計出ましたね。累計8万4000部、累計出ましたね。はい、累計初ですね、これ発表したのね。あ、そうですね。ですね。そう、はい、コツコツと数えていったら、最初は2000部から始まった発行部数なんですが、おかげさまで20年以上やっていると万を超えているっていう、本当におかげさまでございます。ありがとうございます。スレッズがマイブームなんですね。はい、はい、最近ツイッター頑張ってツイートしてもいいねが2とか3しかつかないっていう現状だったんですが、スレッズはいっぱいいいねしてもらいまして、モチベーションが全然違うっていう感じ。なるほど。スレッズはあれですもんね、インスタの流れですもんね。だからツイッターよりも、比較的、ツイッター拡散型だとすれば、インスタグラムって実は知ってました？新規登録をしてただ上げていても、ほぼゼロなんですよ。
アクセスすらゼロなんです。ほう、うん、それは昔は違ったんでしょうね。今は広告とかそういうものでこう中に入り込んでくるんで、うんうん、要は、うん、初めましての方は、うん、知ってる人がいないとほとんどほぼほぼシャープの何でしたっけ、うん、ハッシュタグ、ハッシュタグをつけない限り普通の人が見ることは、まあ、ほぼほぼ皆無と。だから逆にコミュニティ性を高めてるのかなって思ってるんで、だからジュニア先生スレッズはインスタグラム頑張ってらっしゃるし、そういった部分ではものすごくいいツールですよね。その時に、うん、いいねって、うん、してもらえるも、あのぶっちゃけ、うん、インスタグラムの方はそこまでいいねは集まらないんですよ、うん、スレッズだとねいいねをしてもらえるんですよ、うん、だからあれじゃないですか、うん、あの昔のツイッターの、うん、こう流れ的な、まあ、文章がメインじゃないですか、うん、文章がいいねしやすいんじゃないですか。あ、そうなんだ、うん、いいねしやすいっていうのもあるし、うん、そのほらツイッターも X になって、うん、インスタグラムもスレッズっていうのが始まって、うんうんうん、それぞれ各社生き残りをかけて、うん、こう例えば、まあ、インスタグラムであれば、うん、知り合い知ってる人のコミュニティをどんどんこうそこから輪を広げていくっていうので、うん、例えば力をシフトする、うんうん、ツイッターに関しては拡散性ということで、うん、基本的にいいねというものよりも、うんうん、あれがあるじゃないですか、うん、何件見られました、ああいうのに例えば重きを置くような、戦略に変えたとか、うん、まあ中身ってどんどん変わるわけですよね。そうなんですよね、そうなんです、うん、だからジュニア先生スレッズがすごくいいんじゃないですか、うん、そう今だから、うん、マイブームがスレッズ、スレッズは力を入れて頑張るって、うん、今一番熱い情報源は僕にとってはスレッズになりますので、もし興味がある方いらっしゃいましたらフォローよろしくお願いいたします。スレッズへの行き方というのは何かどこかに、うんうん、まあ要するに慣れていない方、多分インスタグラムからで、うん、慣れていない方にご案内するとすれば、うん、どのように案内すべきなんですかね。西俊久のインスタグラムをまず見ていただく、そうするとそこからスレッズ行きます。多分、うん、もうワンステップ必要じゃないですか。例えばその、うん、プロフィールのところのスレッズのリンクかなんかを押さないと、プロフィールのプロフィールのこれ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 、あのプロフィール写真の下に、すぐ下いいですかこれ、うんうん、プロフィール写真の下にですね、こうすぐ下スレッズのリンクがあるわけですよ、うん、でこれをポチって押すとスレッズに行くっていう、うんうん、まあこういうようなちょっとワンステップをしていただくと、ここが今一番熱いわけですよね、うん、そう、うん、こんな感じで、うん、投稿しているということなので、うん、ぜひインスタグラムで西俊久を検索していただく、うんうんうん、まあスレッズ自体ももうやってらっしゃる方はスレッズで検索をしていただくのもいいとして、うん、もし、うんうんうん、そこまでまだ慣れてらっしゃらない方で新規でそれを見たいっていう方は、はい、インスタグラムにまず飛んでいただいて、うん、でインスタグラムの中に西俊久を見つけていただいて、うんうん、でプロフィール写真の下にリンクのアドレス、まあ、そこをポンと押すとスレッズに行く、ここでフォロー、はい、をしていただくと、うん、見ていただけるようになりますので、ぜひそちらをお願いいたします。お待ちしております。実はスレッズがですね、はい、携帯電話の、うん、まあ要するに何ですかね、プロフィール情報にアクセスしますかっていうのがあって、うん、それをするにすると、うん、勝手に実はそのフォローするっていう LINE みたいな感じだ。そう、昔LINE の初期の、うん、おお、なんだこんなにいっぱいみたいな感じのような仕組みを使ってるので、私が実はスレッズをフォローされて聞いたら、うん、した記憶ないんだけど、いや、スレッズを自分も使うつもりがなかったんだけど、スレッズどうですかって言われて押したんですって、うん、そしたら、まあ、それでアクセスでそこに登録してる人だから、要はインスタでフォローしてる人とかみんなフォローしてくれるようなものがあったらしいんですよね、うんうんうん、なので選択できるみたいですけど、なるほどなるほど、はい、なるほど、ぜひスレッズの方これからっていう方はそちらから見ていただければと思います。よろしくお願いいたします。はい、そして御社は、はい、私は
ジュニア先生のこちらの番組でパーソナリティとして、対応しております佐藤秀光です。私のモットーは、今を大切に生きるということがモットーでございます。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。はい、はい、自己紹介の方が終わりましたので、はい、実は最近ものすごく前回の、YouTube ライブから今までの間に大きなイベントがあったと思うんですよ。前回が2月の7日7日、はい、から、今日の、3月の、6日までの間に大きなイベントありました。はい、はい、2月の10日が弊社の36期目の始まりでした。36期目の始まり、はい、その日に東京都千代田区にて久しぶりの大きなイベント、弊社35周年記念イベントを開催させていただきました。ありがとうございました。皆様、90名の方ですかね、はい、お集まりいただきまして、まあ、そこで久々ですね、リアルな、触れ合いということで、ジュニア先生は100円で立ち占い、はい、100円立ち占いというものをやったり、はい、金谷先生が、35周年記念ということで、講座講演ですね、はい、をされるにあたってサイン会、はい、というものをやったり、なんかこう触れ合って和気あいあいのイベントというものを久々に開催できましたよね。丸4年、ほぼ5年、はい、はい、開催場所は、コロナ前に毎月一度講座をしていた、東京都千代田区、神田錦町にある、千代田プラットフォームスクエアというところの会議室で、90名の皆様がお集まりいただいて、懐かしいねなんていうような言葉を交わしながら、もちろん新しい方もいらっしゃいまして、盛大にね行えた。おかげさまで、はい、90名は本当久しぶりです、で僕のね友人が僕の知らないところで受けてくれてたんですよ、でその方から言っていただいた嬉しいお言葉がありまして、はい、何かっていうと思ったより怪しくなかったっていうなるほどね。やっぱりねイメージとしてはこれ僕もよく言われるしそうだろうなと思うんですが、怪しいネットワークビジネスの勧誘会か、あとは新興宗教の集まり、このどっちかの雰囲気をそこはかとなく醸し出すのが暦の会であるというのはね、なかったって言って、まあ、ないんですよね全くね、そういうの、ね、そういうのは実際問題全くなくてですね、なんて言うんでしょう、サワ会のような大型サワ会、そんなような感じでした、ね、ちょっといいですか、サワ会、あれこっちの言葉、サワ会、どういう字を書く、サワ会作る話の、違うか、お茶 のなむか、へえ、じゃあ茶飲み話みたいな、茶飲み会みたいな、カジュアルで、肩肘の張らない、そうそうそう、なんかあるテーマについて語り合いましょうとかではなく、いや最近ずいぶんタッペが伸びるようになりましたね、そろそろ早春も近いんじゃないんですか、そうね、福寿草も出てきたし、クロッカスもだいぶ出てきたんじゃない、っていうような、なんでしょうっていう、まあ要するに季節をこう感じながら、じゃあまた沢会でっていうような感じの会、なるほどなるほど、じゃあそれで近況報告みたいな、ほら僕にしてみれば苦手な雰囲気なのは他にも、異業種交流会であるとか、そういうのとも全く違う、でそういうのがいいなって思ってても、その雰囲気って戦略的に作り出すのはなかなか難しいことじゃないですか、でも集まってくれた人たちの一人一人がそういうフラットな沢会のノリで来てくれて、なんでしょう、緊張感を、程よい緊張感はあるものの、まあでも、すごくリラックスされて、ね、はい、それが本当に嬉しくて、そうそうそう、こういう会を、新型肺炎騒動が終わったらやりたかったんだよなって思ったのができたので大満足でした。
でこの沢会をへ、あ、沢会じゃねえ、35周年記念イベント、そうそうそう、35周年記念沢会ですよ経て、経て、我々が話をしていたのは、うんうんうん、こういうその和やかな、うん、あの雰囲気の中、まあ、うん、時にこう顔を合わせて、うん、まあ、実は我々が顔を合わせるだけじゃないんですよ、うん、このイベントの大きな特徴は、うん、あのもういらっしゃる方同士が、うんうん、久しぶりねみたいな感じもあったりして、それをきっかけに実はその全く別のところでずっとつながりながら時々お茶したりなんていう方もいらっしゃるようで、うん、なの で、それぞれがね、うん、みんなが東京都千代田区神田に住んでるわけじゃないですからね。そうなんですよ、うんうん、でまあそれそういう会いいよねっていうことで、うん、今まで、まあ、コロナではやってなかったんですが、うん、あのこの暦の販売がね、うん、9月9日なわけですよ、はい、だから2025年が9月の9日になるんです、うん、でその近辺で、うん、この実際に書店で買っていただくのも嬉しい、うん、ね、なんでしょう、あのインターネットで買っていただくのも嬉しい、でもまあ販売会1日ぐらいやって皆さんと顔合わせるのもいいですよね、はい、それでいつも先行予約というのを5月の5日から、うん、受け付けている、その先行予約の方に対しても、うんうん、その先行で、予約をしていただいた方にはそれをその当日、うん、のチケットみたいなものをつけるだとか、うん、そういうのも考えてるんですもんね、うんうん、ということで、今年あと1回2回ぐらいは、うん、こうやって大型沢会を、うん、みたいなものを、うん、させていただこうと思っていますので、うん、ぜひぜひ皆様あの YouTube ライブでももちろん連絡しますし、うん、はい、ジュニア先生の Twitter、うん、もしくは今、うん、マイブームスレッズとかでも、はい、告知しますし、あとブログでも告知するでしょうし、うん、海運小読みや総本舗のツイッターでも、うん、ご提供しますので、うん、また皆様チェックしていただいてですね、うん、この大型沢会という、うん、お茶飲んで、まあ、茶菓子などあったら本当に沢会みたいな雰囲気の中、うんうん、皆様が近況報告もしくはジュニア先生に直接会っていただくような会を、うん、ぜひ今年も作りたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。お願いします、はい、では早速チャットをいただいて、はい、ありがとうございます、そこから読み上げます。お願いします。あかねさん、はい、久しぶりにスタートからのリアタイ参加楽しみです、うん、ということでご質問お待ちしてます。はい、折戸直子さん、はい、こんばんは。こんばんは。あかねさんと共に私も参加、はい、こうやってですね、あのもうすでにここで関係性があると、ありがたいことでございます。はい、で折戸直子さんは、うん、私はスレッズ完全に放置です、うんうんうん、やってみようかなということで、まあ、これをきっかけにですね、うん、そうですね、うん、見る線でもいいわけですね。そうなんです、ね、そうなんです、うん、ツイッターよりは長文が書けるから発信はしやすいです。じゃあ、うん、見る線でもいいので、うん、一度ちょっと登録していただいて、眺めてみてください。ミカさん、はい、よろしくお願いいたします。お願いします。こちらこそよろしくお願いいたします、うん、ごめんなさいね、うん、アイアイさん、はい、アイアイさんこんばんは、こんばんは、よろしくお願いいたします。ということでよろしくお願いいたします、うん、ではですね、うん、チャット、こちらのチャットの、ルールを説明します。はい、ルールを説明します、うん、いつでも、うん、ガンガン、うん、暦の話でも結構ですし、うん、全然関係ない話、例えば私の最近のアニメのマイブームは、うんうん、あるんですか？ヒロアカです。行っていらっしゃいましたか？行きました、うん、あの今シーズン4まで、はい、とかですね、はい、そういうアニメの話でも結構です、はい、あとはそのいろんな趣味の話でも結構ですんで、うん、私たちのところにこう送っていただいたらいろんな話ができると思いますんで、うん、よろしくお願いいたします、うん、これが唯一のルールです。はいはい、話は後でもいくらでも聞き返せますんで、うんうん、あのチャットで参加をしていただくのが一番なんかこうリアルタイムでいいかなと思います。よろしくお願いいたします、うん、このネタ話してっていうやつでも全然ネタの投下でもいいのでお待ちしております。はい、よろしくお願いいたします、はい、でいう間に、はい、間に、うんうん、一件だけ、はい、あのご質問が入ってますので、はい、お願いします。よろしいでしょうか。アイスさん、はい、こんばんは。
よろしくお願いいたします。お願いします。そうなんです、はい。中学生になる息子に通学用の自転車を購入しました。うん、はい、もうした。以前にも購入したことがある東の方位のお店でした。以前、ジュニア先生のブログで、強方位で購入してしまった際の対処法として、基地方位に 1,2 週間を置いておくと良いと記憶があったことを思い出し、南東の実家へ現在置かさせていただいてます。他に何かできることなどあればお教えください。まずそれができてるんだったら、もう何も一切心配なし。もうそれができてるんだれば何も心配はなし、はい、ただもっとできることがあるかっていうことになるとありまして、それが一応ね、基地方位への乗り出し、基地方位への乗り出し、それ自転車もバイクも車も三輪車もみんなそうです。乗るものに関しては基地方位に向かって乗り出していくっていうことができれば、それプラスアルファでできることとしてすごくおすすめですということでございます、うん、今、基地方位に置いておけているということであれば、うんうん、じゃあそれを自宅に持ってきた後、うん、はい、一番最初に基地方位への乗り出しができれば、うん、パーフェクト。そう、それがコンビニであろうが、うん、スーパーであろうが、公園であろうが、何でも OK です。パーフェクト、うん、ということでございますので、アイスさん、うん、参考にしてみてください、はい、よろしくお願いいたします。はい、では、チャットの方こちらで一旦ちょっと終わってますので、はい、いつも恒例の、はい、今月の運勢というものをお願いいたします。はい、承りました。2024年3月の5日から4月の3日の期間の運勢をご紹介します。ゆうきこよみ2024をお持ちの方は107ページ108ページを開いていただくと、そちらに3月のマンスリーカレンダーが掲載されています。まず起こりうる出来事を3つ運勢としてご紹介すると、1つ目が超助走という運勢で、もうどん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 良くも悪くも身辺が慌ただしくなってくるという運勢があります。だからこれ絶対当たる運勢だなと思ったのが、年度変わりじゃないですか、3月って。で、啓蟄っていう運勢があるでしょ、虫たちも土の中から出てくるよみたいな、寒かった寒くておとなしかった虫たちまで動き始めるぐらいの春のこの陽気がどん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 と出てくるよっていうから、まあ、この超助走の運勢は絶対当たる占いだとは思いつつも、それ現実的な話だけじゃなくて見えない運の世界においても、今年度の運のピークポイントである4月に向かって身辺上がざわざわしてくる、これはもう流れに、その流れに乗った方がいいですよっていうのが一つ目の運勢予測。二つ目のポイントが2023年の節目の、もうすでに2024年度は始まっていますが、暦というのはデジタルにパタッパタッと切り替わるのではなく、昼から夜に、夜から昼に少しずつ明るさや温度が変化していくのと同じで、必ずそこには変化ののりしろがあるんですね。で、完全に2024年に移行するのがピークポイントである4月、その一個手前の3月が、ここで2023年度が区切りをつけます。そうするとこの3月のタイミングでもう一度去年の運勢と向き合うことになりますっていうのがありまして、じゃあその去年の運勢課題って何だったかっていうと、縁です。人間関係でありコミュニケーション、この3月は良くも悪くも縁がざわざわして、もう一回誰と向き合っていくんですか、どこへ出ていくんですか、人と人との関わりって難しいよね、などなど良くも悪くもコミュニケーションのことがまた起こってくるであろうなっていうのが、またこれ2つ目の運勢でございます。3つ目の運勢のポイントが、本年度は1年全体で見て上半期勝負、2月から7月までの上半期で運が動きますっていう運勢があります。また2月から7月の中で考えてきた場合、3月4月までの春で勝負が決まりますという上半期の中でも前半勝負っていうのがあります。また
1ヶ月の中で区切った場合には前半と後半だったら前半に運が乗りますっていう、まあ、用してしまえば3月の5日から春分である20日まで3月の5日から19日までの間にどれだけ運を動かせましたかっていうので流れに乗れるかそるのかが決まります。また1日の中では午後よりも午前に運が乗るっていうのがあります。そうするといろんな意味でスタートダッシュの流れにどれだけ乗れますかっていうのがポイントになってきまして、ついつい僕たちは暑さ寒さも彼岸までお彼岸まで待って少しずつ陽気が穏やかになってきたらそろそろ春桜の開花とともに動き出しちゃうみたいなノリがありがちなんですが、いやいや違いますよ。運勢としては前半勝負ですよ。1年においても上半期においても春においてもその1日においても上半期勝負ですよっていうのが3つ目のポイントになります。現場からは以上です。はい、ありがとうございます。まず3月っていうのは啓蟄から始まり、はい、徐々に徐々に虫も動き出す、うん、まあ、どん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 活発化していくというものが一つのポイントで、うん、まあ、そういうような運の流れがあり、うんうんうん、で4月というのが、うんうん、あのピークになるわけですよね、はい、今年のピークでございます。今年のピークでこれがちょうどこの3月というその前の月に、うん、昨年のものを見せられる、うん、もしくは、はい、あの重要になるポイントであるということで、はい、それがご縁ということですね、はい、人間関係、はい、人間関係、うん、どっちかというと面倒な付き合いとか、うん、人と人との難しさみたいな、なるほど、そういうご縁に気づかされる可能性があると、はい、ただそれは運の流れに沿っているというそれで OK ということです。でもう一つのポイントというのは、まあ、年間の、まあ、なんでしょう、趣旨にも近いのかもしれないんですけども、はい、前半勝負、前半スタートダッシュ勝負、前半スタートダッシュ勝負と、うん、月であれば前半、1日であれば午前、はい、そういうものを午前をいかに、うん、いかに前半を大事にするのか、うんうん、この3つ目のポイントがそれ、はい、この 1,2,3 というものが今月の運勢ということでお伝えしたいことですね、はい、はい、ありがとうございました。とんでもないことでございます。大変助かりました。朝活おすすめでございます。はい、うん、朝活ですね、うんうん、朝活、うん、苦手な人は、うん、ちなみに佐藤さんモーニングルーティーンってあります？あ、私の朝ですか、うん、私の朝は何時に起きるとか関係なし、朝起きて最初にやること、2番目にやること、1番目にやることはおしっこです。一緒です、うん、おしっこ、うんうん、でその後歯磨きです。あ、一緒一緒、うん、それちなみに気持ち悪いからですか？歯磨くと目覚めるからです。それね、うん、科学的根拠があるらしい。本当ですか？そういうのを、うん、コールドセラピー、冷水療法っていうらしいんですけど。マジですか？随分療養しで、ね、でも本気モードの人って、はい、冬でも水シャワーって、はい、へえ、あの いろいろ拠点があるんですけど、あの朝必ず日光が入る玄関のところがあるわけです、うんうん、この時は玄関越しの日光を浴びながら歯を磨くっていうのが大事です、うん、僕だから冬は本当に寒い時があるじゃないですか、はい、その時にはもう手洗い、うがい、歯磨き、あとはベロ磨き、顔をちょっとずらす程度なんですけど、それやっぱり正解だったみたいです。本当ですか？歯を磨くと目覚めるんですよ。素晴らしい、うん、あとちなみにさらに、はい、口腔内においてはやっぱ朝って菌がいっぱい繁殖してるんですって。へえ。その時にウイルスって、うん、飲んじゃえば強酸のウイルスって割とか弱い存在たち、うんうんうん、なので強酸の海でなくなっていくらしいんですけど、うん、菌ってやっぱり強いんですって。へ、まあ、そもそもサルモネラ菌だとか大腸菌であるとか大いちごなどいっぱいうよいよいる、うんうん、高校内で最初にうがいも歯磨きもしないで飲んじゃうって良くはないらしいんですよ、うん、なるほど。だからもうおしっこ歯磨き、これ一緒です。モーニング、これが佐藤のモーニングルーティン。そうそうそう、昔なんかありませんでした、なんかすごいあのおしとやかな、うん、それがなんとかのモーニングルーティンみたいな。あの私のモーニングルーティンはそんなもんですよ。それ、はい、うん、ちなみに僕はそこに一つだけ足されるのが、それ流れ全く一緒なんですけど、うんうん、一個前に足されるのがトイレに行く前にお湯を沸かすっていう、ね、
すごい、それはないですね。もう無遊病のように通りますよ、うん、だからすごいもんですよね、ちゃんと息は出るんですからね、息は出ますよ、もう大量に、あ、うん、まああまりね、言うこともあれですかね、うん、という感じですよ、私のモーニングルーティンで。で、あの歯磨き終わったくらいにはお湯が沸いてるんで、なるほど、それを左右、左右、最強らしいですよ、左右。もう Z 世代のイケメンじゃないですか、うん、やってることは。そうですね、うん、そうなんです、ね、そう、うん、Z 世代のイケメンですよ、もうもはや。そうです、左右はあのいいことしてるなって思いながら自分でもやってます。あ、わかる。左右飲みたくて飲みたくてしょうがないじゃないです。今僕は Z 世代のイケメンをしてるなって思いながらやってます、左右飲んでます。でもね、それ人のこと言えないですよ。私も事務所に飲むものって言って、うんうん、またこれもね、チョコ剤にちょっと自分が、うん、なんですかね、意識高えみたいな感じを持つために、うんうん、水筒にお湯を入れて、うん、水で埋めて左右を作っていくということをして、うん、自分に言い訳してますね。あ、でもそれめちゃくちゃいいらしいですね、うん、本当に。で、年取ったら、うん、昔すっごい朝苦手だったんですよ、うんうん、年取ったら、うん、起きれる、うん、でここね、うん、昔分からなかったんですけど、うんうん、年取ったら起きれますね、うん、あ、でね、さっきちょっと聞きたかったことが、うん、例えば、はい、この世の中には、はい、朝が苦手な人いるじゃないですか、はい、って言った場合はどうするんですか。要するに午前中勝負って言っても、うん、もう本当に朝苦手な人って、あのもうほら、うん、夜行性の生き物はやっぱり夜行性なわけですよ、うんうん、という場合はどうするんですか。その場合は、うん、1日の時間軸が違うだけで、だから起きてからの前半戦勝負。そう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 、なるほどなるほど。そうそうそう、いやきっとね、これを聞いてる方の中には、うん、もう私なんかよりもですよ、うん、やっぱお若い方がいて、うん、朝どうしても苦手なんだという方はどうしたらいいんかなと思ったら、うん、起きてからの前半戦勝負。そうだから、やっぱモーニングルーティーンだと思うんですよね、うんうん、で最近僕が当たり前といえば当たり前なのかもしれないですが、こういうことなのかなって思ったのが、僕はショートケーキはイチゴを最後に食べる派なんですよ。なるほどね。あと寿司、逆ですね。あ、本当に先にイチゴ食うんです。そうすると食いっぱぐれないじゃないですか。ああ、イチゴをね、うん、あとはオーケーで寿司が出てきたならば、ウニとかマグロを最後に残すタイプなんですよ。あ、それ一緒です。あ、本当に、うん、あとね、大事な仕事はどうでもいい仕事全部片付けてからじゃないと取り掛かれないタイプなんですよ。なるほど、私逆です。おー、うん、そう、いや、いろんなタイプの人いると思うんですけど、うん、僕ね、ちゃんとこれはやりたいって思ったならば、うん、最後にやるんですよ。なるほどね。そうじゃないとね、気が散っちゃう気がして、うん、その結果どうなるかっていう、考えて作り出す仕事ね。そうそうそう、それは私も後半ですね。そう、ちゃんとこれ、うん、なんなら1ヶ月かけて雑事を全部済ませて残りの1ヶ月間で仕上げるみたいなこともあるんですよね、うん、その結果ね、どうなっていったかっていうと、どうでもいいことがめっちゃはかどるんですよ、うん、食べたくもないスポンジ部分がめっちゃはかどるんですよ、うんうん、で本当に大切なのが後に回っていってしまう、うんうん、まあ、ショートケーキぐらいであるならばちゃんとイチゴまでたどり着くんですけど、うん、結果ね、これをやりたいっていうふうに思ったことがどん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 後に回って、うん、より生産的効率的に回転していくのがどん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 どうでもいいことになっていくんですよ、うんうん、これはね、モーニングルーティーンに左右を組み込んでから、うん、それがなくなったんですよ。へー、左右は飲む。なるほど。この朝起きて最初にとにかく大切なことをやっちゃえば、うん、以降だらしなく過ごしてても、うん、俺左右飲んだぜ。なるほどね。そうなん、うん、あの自分へのね。そうなんそうなん、うん、これすごいいいなと思って、もしダイエットが続かないとかお勉強続かないであるとか、うん、ウォーキング続かないってなったら、うん、モーニングルーティンに組み込んじゃって、うん、とりあえずもうそれだけは済ませたっていうところから一日始めるとできるぞっていう。なるほどね、うん、イケメンの Z 世代の生き方を、うん、
Z 世代のイケメンかの生き方を導入することによって、うん、そういうことができるんだ。そう、うん、あのそれぐらい自分に合ってたんですよね、うん、どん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 タイムパってやつですよ。タイムパコスパ、そうそうそう、うん、コスパとタムパ、うんうん、最近ちょっとね、あの覚えてます。タイムパフォーマンスかじゃ、うん、タイムパフォーマンス、うん、それそれ。モーニングルーティーン本当にうまくできてるなっていうふうに思っております。皆様今年おすすめ。ちなみに来年の幸運の鍵はナイトルーティーンです。夜ね、はい、うん、あります、ね、夜、はい、パソコン閉じる、あ、寝る前、寝る前ですか。直前だとね、またあれなんで、眠りに入るまでのパターン、うん、じゃあ、ありますよ、うんうん、おしっこおしっこして、うんうん、寝る。晩酌は入りません。あ、その前だと、うん、私の中で夕食って一番重要なんですよ、うん、だからもうどんなに遅くなっても仕事終わらないと夕飯食べないタイプだからいけないんですけどね、うん、それはあの僕と一緒ですからですそう、大事なものは片付けてからやるね。そうで、うん、で、あの要はね、もう邪魔されたくないですよ夕飯は、はい、だから夕飯食べて、うんうん、まあ、変なしニュース2、あの報道ステーションとか見て、いつものやつね、そう、うん、報道ステーション見て、うん、あのあだこうだ言って、うん、で酒飲みながらね、うん、あだこうだ言って、うん、おしっこしてね。素晴らしい。じゃあってことはですよ、うん、その前にお風呂。お風呂入んないです。もうその流れで寝ていくんだ。もうね、ご飯食べると、うん、あとはもう酒飲んで、うん、おしっこし寝るしか考えない。素晴らしいです、うん、あのそれが私、それが佐藤のナイトルーティーン。はい、いや素晴らしい。今度はこのナイトルーティーンに何かしらの自分で自分を認められるものを組み込んでいくのが来年の課題になります。で今年はモーニングルーティーン、ね、とにかくまずはモーニングルーティーン、その後ナイトルーティーンはっていう感じです。ということでございます。あの大変下世話な話をしましたが、皆様参考にしてみてください。それが私のモーニングルーティーン、それが私のナイトルーティーン、はい、ではですね、はい、コメントの方いただいてます。ありがとうございます。織戸直子さん、はい、実は織戸直子さん、うん、あの来ていただいたんです。はい、この時にありがたくも私もですね、うん、エコバッグいただいた。僕もいただきました。めっちゃ使ってますよ。もうね、あの主婦です、うん、そうね、だってカバンの中ずっと入ってて、うん、そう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 、で最近はレジで、あのレジ袋入れますか、大丈夫です、うん、っていうのが、あの私の最近のルーティーン、うん、素晴らしい素晴らしい、はい、うん、というあのそれをまずちょっと伝えさせていただいて、内容は全く違うんですけど、はいはいはい、趣味といえば、はい、昨年ブルーハーツのコピーバンドを組んで私はボーカルなのですが、うん、めちゃくちゃ楽しくて生きててよかったと、うん、西さんはバンドをやっていたのでしょうか、うん、何かのコピーオリジナルギターボーカルという。そうですね、僕は最、あのちなみにまずみんなにはカラオケで新しいレパートリーを覚えると運が良くなるっていうのを今年の課題の一つとしてご提案したんですが、あの音楽を演奏するのも聴きに行くのも2024年めっちゃおすすめでございます。あのやっぱ音圧ってすごい人を元気にさせるなって思いました。であのちなみに僕はですね、最初の音楽との接する体験はピアノから入ったんですが、だからそれで多分ね、みんなもそうだと思うんですけど、漏れなく音楽が嫌いになりまして、させられるピアノってめっちゃ大変なんですよね、うん、でそこから次に復活した時には忘れもしない19歳の時の高田の駅前の高田の馬場駅前の CD 屋さんでブランキー・ジェット・シティのスカンクっていうアルバムを視聴して、そこでブランキー・ジェット・シティにハマりまして、そこからですね、人生がどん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 こう悪い方に悪い方に行きまして、うん、今に至るんですけども、うん、そこからブランキーのずっとコピーバンドを4年ぐらいしたのかな、うん、そこからじゃあ自分でもやろうと思ってオリジナルでライブをやるみたいなことを2年ぐらいやって、それでどうにも生活が立ち行かなくなって2年後西企画に負け戻るっていうのが僕の音楽遍歴でございます。あ、
ということでございます。そうそう、ずっとギターボーカルでした、ね、ギターボーカルだそうです、うんうんうん、はい、ブランキー・ジェットシティ、ね、ブランキー・ジェットシティ、私は、うん、ブルーハーツ好きなんですよ、うんうん、情熱のバラには実はあの思い出があるんですけど、うん、とてもじゃないけどここでは話せない思い出なので、ね、まあ、それはまた、うん、あのリアルハイスクールだったり、うん、あのダメなんです、うん、で次にリンダリンダ、あーその前だ、ドブネズミみたいにって歌い始めると、うんうん、みんなこう待ち構えるわけです、うんうんうん、で、うんうん、美しくなりたい でみんなこう戦闘態勢になるんですね。でリンダリンダの時にいかにみんなでもみくちゃになるかっていう、うん、そういうなんかうさばらしを、うん、あのさせていただいた非常に貴重なバンドでした。僕 ねその時に、うん、まだ子供でしたね。えだって2歳しか離れてないです、うん、でもね、うん、ブルーハーツね僕、うん、そのライブに行くとか、うん、音楽を聴いて踊るっていうのね、うん、でもそうか、だから高校の時ですよ私、それは高校のカラオケ、うん、僕中学生ですよ、ね、あじゃあ中3とか中2か、うん、その時踊るってなかったな、なんかもうなんかもうちょっとぶっちぎりのなんかこうね、うん、ハイテンションとかでこういう感じの、もうブルーハーツすごい好きだったんですよ、うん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 、僕ねブルーハーツ最初見た時はこれ見ていいもんかなって、ね、思いながら、そうですね、はい、あのミュージックステーションこれやっていいんかなとか思いながら見てた覚えが、伝説のバンドですよね、うん、まあタイマーズに近いっていう、そうですね、うん、あのあれなんですもんね、野外フェスだと大体僕も1回見たことあるんですけど、大体1回おちんちん見せてくれるっていう、まあいろいろとね、うん、あのコードがあるんで、そうそうそう今バッチリ行きました、あ本当に見れたって思いながら、おしっこまで大丈夫です、そうそうそうおしっこまでは大丈夫ですけど、確かフジロックで、うん、本当に見れたって思いながら見た覚えがあります、はい、なるほど、あのジュニア選手はブランキー・ジェット・シティで道を逸れたわけですよね。そうですそうです、うん、私はあの尾崎豊で救われました。ああそうなんだ、世代だ、うん、なんかあの遅ればせながらの世代なんですけど、うん、尾崎豊の曲で救われました。僕尾崎豊さん二十歳以降ですからね、ハマんなかったんですよ。私はねもう尾崎豊さんのうん、あのなんて言うんでしょう、ライブの、うん、まあ YouTube とか、まあ、私はライブには行ってないんですけど、うん、YouTube とかでライブ見るとすごいですよね。何がもう歌なのか語りなのか分かんない、うん、ああ、うん、その圧倒的な存在感だね、うん、なんかもうああみたいな、まあそういうのがあって、だから、うん、多分織戸さん、織戸直子さんはこの、ブルーハーツに今ハマっているわけですよね、うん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 、やっぱりこのなんかあれですかね、この年にして、うん、やっぱり何かこう湧き上がる情熱がなんか出てきたって感じなんですか。確かに、ね、あの好きっていうのはもう昔から好きだったんでしょうけど、うん、やっぱり三匹木器の年に、うん、三匹木星がブルーハーツっていうのがね、うん、あのそこに必然があると、感じます。なるほどね、うんまあ、ブルーハーツ、うん、ぜひあのバッチリとコピーバンドを頑張ってください、はい、素敵、運がいい、あの頃のライブハウスって、うん、おかなかったですよね。そうなんですよね、うん、街によっても違ったみたいですけどね、うん、なんかあの今はね、うん、もっと明るい雰囲気のね、うん、もう本当にオープンなだって高校生がギターを抱えてスタジオ練習、うんしに行くんですね、だってギター持ってるだけでターゲットになる時があったぐらいじゃないですか、うん、群馬のね僕がやったことある、うん、あのライブハウスなんてあの有名な賭博場で後々みんな摘発されるみたいなこともあったりとかそうそうそう、いろいろ昔はそういうものでしたよね、噂だよね、噂だよね、まあ、そうそうそう、まあ、別にそこの場を見たわけじゃないから、そうそうそう、僕はそうじゃなくても、うん、噂でね、新宿は新宿で、あの高円寺か、高円寺は高円寺で
ファンクとかハードコアが怖かった時代があったみたいですよ、うん、都市伝説ね、うんうん、ということで、まあ、ここまでにちょっとしておきましょうか、うん、ということで、俺と直子さん、あのギターボーカルをやっていて、うん、ブラッキー・ジェット・シティで宇宙が外れたと、はい、いうことでございます。どうぞよろしくお願いいたします。はい、あかねさん、うん、あ、愛さん、はい、先ほどの質問で、はい、ありがとうございますと、はい、自転車の乗り出し基地方へ行ってきます、はい、ということで、すいません、はい、ちょっと飛ばしてしまいました、申し訳ございません、はい、続きまして、あかねさん、うん、質問ですと、はい、車の納車が予定されているのですが、はい、もしかしたら4月の土曜期間あたりになるかもしれないんですと、はいはいはい、だとしたら、うん、何日に設定するのが良いですか。愛着ある現車とのお別れの日でもあるので、うん、慎重に選びたいで す, あの、ね、いです。結論からお伝えすると、はい、何日でもいいんですが、結論は何日でもいいそうです。大切なのは、うん、何日までにその日を設定するかになります、うん、でもしも先方が何日でもいいですっていうことで言うならば、4月の15日までに、例えばマリを狙って納車をしていくのでもいいですし、そこから基地方位に乗り出すために星の日を狙っていくのもいいと思います、はい、そのどっちかが自分で選べる時のいい日かなって思います。まあ、要は土曜前に決めて、はい、土曜前に納車日が決まっているものですから、うんはい、じゃあそこは日付は気にしなくていいとして、はい、まあ、あえて選ぶんであれば、うん、土曜の間日、もしくは、はい、開運日という、はい、20日、もしくは29日、はい、ということで、捉えていただければということです。よろしくお願いいたします、はいはい、続きまして梅子さん、はい、梅子115さんの前に、うん、アイスさん、はい、1月、うん、2月ともに慌ただしく、はい、休息 をできた気がしません、はい、最低限の睡眠を 確保するので精一杯でした、うん、勝負どころの3月4月、うん、乗り切れるか心配ですということです。あの、そういうことであるならば、まず最初にやらなくちゃならないのが、次5月の超休息のタイミングで休息の日々を確保すること。次にそこで休息の日々を確保できないんであるならば、3月と4月の予定を減らした方がいいと思います。やっぱり最後まで倒れずに駆け抜けることが大事なので、無理は禁物、できることをできるだけで、僕だったらこのやっぱ忙しい大人って長期休暇とか、なんて言うんでしょうね、頑張らなくていい日々ってないじゃないですか、うん、となったら、あの休日を取るじゃなくて休憩時間を設定するであるとか、うん、あとは徹夜だけは絶対にしないとかっていう縛りをちゃんと3月4月の中で設けて、休日は一つもなかったんだけれども、しっかりと休憩は取ったし、休日じゃない休息を取った、その上で4月までノンストップで過ごしていければ良いと思います。なるほど、ありがとうございます、うん、あの実際私 もジュニア先生もそうですけど、うん、私も土曜日日曜日休みだよとか、うん、いつ休みだよっていうのは決まってないんです、うんうんうん、あとちょっと職業柄時間がめちゃくちゃ不規則なんです、うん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 、というので私はですね、うん、やるべきことをやり終えるっていうことが意外と休息になるんですよ。なるほど。例えば睡眠がね短くても、うん、やるべきことをやり終えたという達成感を得たときに、うん、私のバロメーターのストレス溜まると胃が膨れるんですよ、うんうん、これがね、うん、ピューってね、うん、小さくなるんですよ、うんうんうん、だから睡眠ということだったり、まあ、先ほど言ってた休みというよりは、うん、ジュニア先生と一緒で、うんうん、休憩であったり、もう一つ私はこう、あれやんなきゃいけないのになっていうのを、うん、抱えたまま過ごす方が休息には一切ならない。それがたとえ休日であっても、うんうんうん、だったら先に終わらしちゃう、うんうん、そうするとその終わらせた時の解放感が結構休憩になります、うん、っていうのはあくまで私のパターンですけどお伝えしておきます。休日が取れたら休息かっていうことなんですよね。そうなんですよね。なんなら本当に3月4月
休日はもう諦めてもいいぐらいなんだけど、それは寝ないで2ヶ月間一切の休憩を取らず頑張れっていう話とはまたちょっと違ってくるので、大事なのはやっぱり駆け抜けていくためにどうやって調整していくか、帳尻合わせていくかっていうことだと思います。なんか前聞いたんですけどね、うん、逆に体をね、酷使して、まあ、要は気持ちよく、気持ちよく酷使した方が休息になるなんていう話もあるらしいですね、あの適度な運動っていう部分だったら、あとは今日はすごい仕事でよく歩いた時の方が、なんか睡眠が深くなってぐっすり休憩できるんですって。だからそれ人によっては、お掃除するとスッキリするとか、山に登るとスッキリするとか、バイク乗る、乗るのもスッキリするわけです。あとあれもいます、あの食事のアプローチがいいっていう、体に良いものを食べていくっていうのが休まるっていう人もいるので、そこは自分のものを持ってると強いですよね。じゃあいろんな、まあ、要は調整をしながら、あの休日を取るとか、睡眠時間を確保するというよりは、そういう上手なその自分の中のリフレッシュ、休息っていうのをこう見つけていくっていうのもいいと思います、ね、それ多分大人の現実的な駆け抜け方だと思います。ということでございます、よろしくお願いいたします。続きまして梅子さん、梅子115さん、基地包囲取りに行く前から帰ってきてからも、帰ってきてから、なんだか体がだるいです、これは効能と思うようにしてますがいいですか、ということです。あの基本的にはそれでいいと思うんです、というのは基地包囲旅行って疲れるんですよね。疲れません、まず旅行が疲れる、で基地包囲旅行は疲れるっていうのもあるんですが、もう一つあるのが、ぼーっとするのはそれが疲れだったら疲れだと思うんですけど、ぼーっとするのは効いてる証って言います。ぼーっとするのは効いてる証、僕がそれ一番しっくりきたのが、本当にいい映画を見た後って立ち上がれないんですよ。その感覚って分かっていただけます？嘘は言いたくないので、私はまだそこそういうのに出会ったことがない。なぜならば映画館で映画を見るということがほとんどない。ああ、そっかそっか、あとは、音楽でも何でもいいんですけど、本当にいいものって、はい、よかった、成功ってならないで、一回こう、はぁって、それは分かる、ってなる、この間にやっぱり効いてるんだと。なるほど。言うんですよね。だからもしそれが疲れだったらば疲れなんですが、無気力とかぼーっとしちゃうとか、なんか体に力が入んないっていうことであるならば、それもしかしたら効いてるんかなっていうふうに思います。ということで、ぼーっとしてるんであれば効いてる、もちろん旅行というのも疲れるから、疲れることはある、ということで、効能と思うようにしていいですかっていうことは、いいと、ぼーっとしてるパターンであるならばそれは効いてるだと思ってください。でもぼーっとしてるんじゃない、ただ単純に疲弊、基地方旅行だったらガソリン減らない、カロリー使わないじゃない、むしろすげえ使うんで、その場合は疲れてるっていうのはちゃんと癒しましょうになります。それ効能とはまた別問題です、ということになります。どうぞよろしくお願いいたします。続きまして美香さん、2月10日千代田プラットフォームの講座に初めてお邪魔しました、ありがとうございます。怪しかったり、占いっぽいモヤモヤなど全くありませんでした、金谷先生のお話は分かりやすく、金谷先生のお話は分かりやすく、多分見てらっしゃいますよね。分かんない。あ、じゃあ、後でアーカイブで見た時に、一応今大切なことなので今2度言いました、分かりやすく腑に落ちることばかりでしたと、涙が溢れて困りましたと、自分が探していたことが見つかったようです、笑いっていう、これ金谷先生にね、ちゃんと言ってくださいね、朝もし見てなかったら。了解、大切なことなんで私一応二度言っときましたけど、いや、それだったら講演会企画した甲斐があったし、人生で最も苦労してあの小冊子を作った甲斐がありました。本当にね、誰にも言わないんですが、言えないことなんですが、めっちゃ苦労したんで、あの小冊子作るの
誰にも言えないことなんですよ。誰にも言えないこと、誰にも言えないことをこのね YouTube ライブでね、西金谷から上がってきた原稿の原型ないですからね、うん、あれね。なるほどね。だからあれ作、うん、西企画って言ってもいいぐらい西金谷のクレジットを全部取って作西企画って入れてもいいぐらい、その努力の結晶が良、まあまあ、かったです。うん、我ながら分かりやすいものができたなと思うし、あのいい悪いは別にして金谷らしいと思いました僕は。なるほど、ね、話聞いてて、はい、あの立ち上がれなくなるほどの感動はなかったんですけどあーめっちゃ金谷らしいってあの78年目の金谷らしいって思いながらあの見てました。なるほど、うん、いやあの実際金谷先生も皆様のね、うん、顔が見れて、うん、反応が見れて、うん、でそれに対していろいろお話ができたことが、うん、とても良かったというふうにおっしゃってましたね、うんうん、はい、そしてねやっぱね、うん、あの日出し尽くしたみたいで、うん、めっちゃ疲れてました。あ、なるほど。本来は、うん、前だったらあれを2回戦やって、うんうん、さらに間に鑑定も全部入れて、うん、っていうのよりあの一発で結構ね出し尽くしてました。じゃあこの感想はめちゃくちゃ嬉しいと思いますので、間違いなく伝えます。はい、ありがとうございます。美香さんありがとうございます。続きまして、はい、セブンジーナオエッサさん、こんばんは、うん、またまた故障報告です。はい、2月29日に今度は洗濯機が壊れました、うん、長期保証で、うん、無償で修理できたので助かりました。うん、よかったよかった。電化製品は今年の運の見どころでございます。家電は電子レンジも冷蔵庫もみんなあのね、人によっては今時のガスレンジってガスだけじゃないじゃないですか。そこには必ずいろいろなハイテク機能もついていて、ガスレンジも含めてね、今年は電化製品良くも悪くも入れ替えの時期になると思います。ということで流れには沿っている、うん、ということでございます。うん、よろしくお願いいたします。オリトーナオコさん、はい、私はブルーハーツ大好きですと、うんうん、私がハマった時は小学校4年生くらいでした。あーそうかも。そうですよ、うん、だって私が高校の時多分オリトさんは小学生です、うん、僕ね中学校2年生がトレインなんですよ。その時こうあの小学生です、うん、ですよね。そう中学校2年生、あそうです、小学校、そうだ、うん、で僕小学校の時は多分リンダなんですよ。なるほど。で12ちゃんでリンダだったんですよ、ね、8ちゃんとか10ちゃんじゃ流せない曲だったんです。でも NHK で出たんですよね、あれ伝説でしたよね。NHK で出たのってトゥーマッチペイン、なんだろう。いや、リンダリンダじゃないですか。あ、出てたんだ。で、うん、NHK に電話殺到した。そうなんですよね、うん、という、何もしてないんですよ、ただ歌ってただけなんですけどね。そうでしたっけ。そうです、普通に歌しただけなんですけど、歌しただけなんですけど、うん、通常歌を歌うときはその時は前を向いて歌いますよね、うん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 、うん、前を向かないじゃないですか、うん、確かに、うん、確かに。で立ってないじゃないですか、確かに、うん、ということでなんか NHK にいろいろ電話があったなっていう伝説が あるようですが、うん、あ、小学生なんですね、うん、じゃあトラウマレベルの衝撃がありますね、うん、はい。で、佐藤さん、エコバッグ使ってくれてありがとうございます、うん、もうめっちゃヘビーユーザーです。もう畳み方なんてもう一瞬ですよ、パパパパって畳んじゃうぐらい、もう使わせていただいておりますので、はい、本当にありがとうございます。続きまして美香さん、はい、わかります。うんうん、ぼーっとする、あ、はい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 、ぼーっとするっていうのがわかります、うん、本当にいいものが入ってた時は、うん、あ、いいじゃんにならない、わかります、ご納得いただきました、うん。続きましてあゆみ Y さん、うん、七席です。はい、4月から人事異動で1年足らずで、うん、元の部署に戻ることになってしまいました、うんうん、運気が下がってしまったのではと不安です、うん、そうです、はい、今の七赤金星はまず今年になって変わるじゃなくて、いや去年が変化の年だったんですよ、うん、で今向き合ってる3月向き合うことになるのは元に戻るのは変化なんですよね。だから変化の年の
最後の課題と向き合ってるっていう感じなんだと思います。なるほど、変化の年の最後の課題に向き合っている。そうそう、で、うん、4月の1日から4月の1日が月曜日だから、じゃあ例えば4月から元の場所に戻るだとしたならば、うん、4月1、2、3ってまだ3月なんですよね、うん、そうすると去年の変化の流れとまだ改めて向き合ってるっていう状況なんだと思います。ということは運気が下がってしまったのではと不安ですという部分は、うん、逆に運に乗っていると。そう、あの、うん、上がったとは言いません、うん、が変化の変わるべき時に変わってるっていうふうに考えるんでいいと思います。ということでございます。ぜひあの向き合ってみていただければと思います、うんうん、去年の課題ですそれ。はい、続きましてあかねさん、はい、ありがとうございます。そうでした、うん、土曜前に決めた予定はいいんでした、はい、開運ドリルで囲った吉日を参考に決めていきますということです。まさひろさん、はい、娘の高校受験のために前年に片目を入れただるまに、はい、うん、これから両目を入れる予定ですが、はい、あのあれかな、受験が、うん、受験だるま、受験だるま、合格だるま、うん、うまくいったっていうこと で、うん、ですね、目が入る、成就する目ですね、はい、で良いタイミングなどがありましたら教えてくださいって。もうね、あの成就したタイミングです。成就したタイミング、うん、ということは高校受験で成功した、そうそう、という時に入れる、うん、で、もうこう多分過ぎちゃったんだと思うんですけど、うん、そしてもうなる早です。なる早、なる早。例えばそれが普通の縁起だるま、商売繁盛であるとか、家内安全の縁起だるまであるならば、その年最初の木の稲の日が目を入れるタイミングなんですが、選挙のだるまとか、高校野球とか、高校サッカーのだるまとか、あとは高校受験、中学受験のだるまってなったら、その成就したタイミングが目を入れて、それで終了になります。なので成就したら、はい、なる早で、もうなる早ということでよろしくお願いいたします、うん、はい、織戸直子さん、先日自分の基地方位旅行に子供を同行させることについて、うん、大丈夫です、ついて西さんに相談してすっきりしました、はい、大事なことこそ、うん、西さんのような方に相談すべきなのに、うん、なんか自分で決めちゃいがちな人のお話をツイッターで拝見したので、こちらでもぜひ語ってほしいです。ああ、なるほどなるほど、あのうん、ちょっとこれは私は分かんないぐらいです。最近、うん、自分の中で、はい、割と法則化されてきたことの中に、どうでもいいことはわりかし人に相談したり話を聞いたりするけれど、肝心なことに限って一人で決めるっていうパターンを持つ人が周りにいませんか？いますよ。あのその人は、あらゆる物事を誰にも相談しないじゃないんです。うん、じゃないです。そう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 。意見だけ収集して、うんうん、結局決めるときに自分の都合と自分の解釈で決めてしまうって人はいっぱいいますよ。うんうん、そうなんですよ、うん。それあんま運良くならないよねっていう話です。なるほどなるほど。僕はね、逆に、うん、今日のハンカチの色だの、パンツの色だの、うん、今日ラーメンにすべきかそばにすべきかは自分で決めよう、うん、でも大切なこととか人生の節目における迷いであるとか、それが自分にとってそれこそあの未来につながるようなことをこそ相談した方がいいよね、うん、それはあのもちろん僕に相談してもらえたら、鑑定を依頼してもらえたらそれは嬉しいっていうのがある反面、そこは実はあんま重要じゃなくって、大事なことを相談できる自分が運がいいって話です。なるほど、まあ、最終的にはきっと自分で決めるんでしょうね、うん、でも、相談をできる心の許容がある人は運がいいというところですね。そうなんですよ。だから、ね、本当に、ね、細かい小さな不安とか悩みに関しては結構ねメールをくれたりとか、はい、電話をくれたりするんですけど、うん、その企業塾はもう入ってから報告なんだみたいな。なるほどね。でも企業塾とかに入って成功した人はもう見たことないだとか
で、なるほどな、情報商材で、うん、その通り元以上に儲かった人見たことないなっていうのがありまして、うんうん、でもそういう人ってもう契約してから連絡来るんですよ。なるほど、うん、あれって思って、うん、なんかスマホの色とかじゃなくてそっち相談してほしかったなっていうのがあります、うん、なるほどね。それをツイッターで言った、そうそうそう、あのどうでもいいことは、うんうん、あの結構連絡くれるのに肝心な時は事後報告って人いるよね、うん、っていう話をしたツイッターを書いてして、それをどういうことか、あ、なるほど、俺と名古さん分かりましたでしょうか、そういうような話だそうです。そう、だからそれはもう相談するのが吉っていうんじゃなくて、本当に大切なことを人に話をしたりとか、誰かとあの知恵を借りたりとかっていうできる自分が運がいいっていう、そういう話です。はい、ということでございます。よろしくお願いいたします。はい、あかねさん、はい、35周年記念講座は金谷先生との掛け合いとともに、うん、ジュニア先生が最後に伏線回収よろしく締めたところが気持ちよかったし、うん、キュンとなったし、うん、かっこよというふうに なりました。惚れ直しました、うん、大切なことなんでもう一度言います。惚れ直しました、ありがとうございます、はい、ということでございます。金谷、そうですね、なんだかんだ言ってやっぱり錦谷ありきの錦企画ですからね、創業者ってやっぱりすごいですよね。ジュニア先生が惚れ直しましたって言われてるんですよ。あ、そう、だから、うん、こういうふうに言っときゃもっと惚れてもらえるってことでしょ。ああ、そういうことね。そうでしょ、そういうふうに言う僕でいいんですよね。なるほどね、こういう菩薩のようなね。そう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 いうこと、あ、すいません、気がつかなかった。そうそうそう、うんうん、私としたことが。でもまああの場ででもそれを言えてよかったな、35周年記念の場で、うん、あのみんなにそういうの聞いてもらえてよかったなって思いました。はい、で続きまして美香さん、うん、ジュニア様のお話も、うん、先ほどあの金谷先生ですね、はいはいはい、ジュニア様のお話も大変楽しかったです、うん、ありがとうございました、皆様とても素敵でしたということでした。ありがとうございます、はい、あれ僕でも本当時間足りなかったですね、本当に60分はあっという間で、失敗したといえば失敗したんですが、思いの丈は伝えられました。いいですね、あのなんか某声優の山浩一さんが、うんうんうん、おっしゃってたんですけどね、うんうん、エゴサをするらしいです。はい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 、はい、でエゴサをした時に、うん、どうしても悪いもの目ついて、そらそうだ、あの心が押し込むんです、うん、そういった時にね、プロでもそう、そう奥さんが、うん、いいあの称賛の、うん、あれを見つけてスクショとかで送ってくれるんですって、はい、うん、でそれを見て元気になるそうなんですけど、うん、元気になりますね、うん、なる、うん、よかった、もう皆様本当に優しい、ありがとうございます、おかげさまでございますっていう人たちが集まるとああいう雰囲気ができるっていう、なるほどね、うん、もう本当にありがたいですね、はい、まあ、これ直されたそうなんで、ありがとうございます、この調子で参ります、はい、しかも美香さんはジュニア様の話大変楽しかったです、うん、よかった、しかも素敵でした、あの本当にね、ためになったとかね、勉強になったより面白かったか楽しかったか、もう これしかないと思ってます、僕の評価って楽しくないものは罪だと思ってるんで、言い切りましたね、本当にね、ためになっても何の人生の肥やしにならないんで、楽しいか面白いかが大事だと思います、本当良かったです、はい、ありがとうございます、あゆみあ Y さん、はい、これはあ人事異動のあれですね、はい、うん、ありがとうございましたということです、今まだ変化と向き合っております、はい、トパーズさん、はい、こんばんは、早速ですが質問させてください、お願いします、先生のお話で実家などは自分にとって避難場所とありましたが、うん、はいはい、私はちょくちょく子供が一人暮らしをしているところに遊びに行きます、はい、そこは避難場所になりますかということです。それがきちんとした行きつけで、ちなみに行きつけの定義がランダムに気が向いたら行くじゃなくて定期的に行く、うん、月1かもしれない、週1かもしれない、 だったとしたらそれは、実際には、ね、避難場所というよりは方位の緩衝地帯、緩衝地帯というのは影響が薄れるという場所になり得ます、うん、ということで、お子様のところであったとしても、うんうん、定期的とか、はい、そういう形で行くんだらそこは避難場所になる、なり
ということでございます。はい、ということでございます、うん。では一旦ちょっとチャットの方がここで終わってますんで、はい、これからまたちょっと話を進めていく中で、はい、おこれとか、このネタこういうの話してよという部分がありましたら、どうぞチャットの方にどんどん入れてください。で、実はですね、はい、私の方で一つお伝えしたいことがありまして、うん、お願いします。はい、まず一つはですね、私に秩父の札所の、うん、巡礼の体験のご依頼をやっぱりこの YouTube ライブを見ていらっしゃる方から、うん、いただきまして、うん、今回バイク巡礼っていうので行かさせていただきました、うん、もしかしたら秩父札所巡礼とはっていうところを30秒で話してもらった方がいいかも。秩父札所巡礼というのは、うん、秩父の札所に限らず、うん、巡礼というのは2つ、うん、理由があって、うん、一つは願掛けの旅ですよね、はい、33箇所とか34所とか34、あとは四国でいうと88所という部分で、その場所その場所でしかも観音様であったり、うん、弘法大師様であったり、うん、あとは、不動明王様だったりといういろんな部分のその33、34、36とかいろいろあるんですが、うん、秩父の場合は秩父の場合は観音霊場になるので34所、うん、坂東、西国、うん、秩父、うん、33だと34で100観音、どっかだけ34があるんですよね、うんうん、という部分でこの秩父は34所になって、うん、2つ目的があって、1つが願掛けで、うん、そこをこう巡っていく、1番から順番に巡っていく場合もあれば、はい、逆打ちという34から順番に回っていく、うんうん、そういうものもありますが、まあ、最初は皆様順で、はい、巡っていくと、うん、でそこにその願掛けというものももちろんあるんですね、うん、もう一回もう一つは自分に見つめ合う旅っていうのがあります。あ、まあ、観音様というのは33往診と言われて、33っていうんですね、うんうんうん、でその33っていうのは、うん、まあ、この世界仏教の世界では、うんうん、多いっていう意味合いです、うんうん、だから33元堂の観音様は、うんうん、1000体ぐらいすごいいっぱい、そうで必ず33元堂の中には、うん、自分の顔に似た観音様がいらっしゃるなんてよく言われますけど、秩父の札所の観音様を巡るにあたり、うん、そこの目の前にある観音様というのは自分に今必要な顔で現れるなんて言われるんです。だから例えば悲しい時には笑ってる観音様、うん、苦しんでる時には心が穏やかな観音様、うん、逆に怒っていればそれは静かな顔の観音様なんていうわけです、うんうん、そういった時に自分がそこを訪れて自分と見つめ合う、うん、要はどちらかというと信仰というよりは自分の旅というのがまあある。だから2つあるわけですよね、うんうん、でもちろんこの本当はもう一つ隠れてる3つ目、うん、これは信仰です、うん、仏教の観音信仰という部分での巡るものがありますが、うん、まあ大体私の場合は自分探し、うん、自分を見つめるなんていうことの方が要望としては多いので、うん、そちらに随行させていただくのを資格として、うん、まあ先達っていうのがあります、うん、はい、でこの YouTube を見ていただいて、うん、その秩父の観音霊場というところにご興味を持っていただいて、で体験コースとして私が設けている、うん、これはバイクの巡礼の場合の体験コースですね。歩きは歩きでまた別にあるんですけども、うんうん、まあ、その方はバイクでの巡礼をご要望いただきまして、うん、で、3カ所巡ってきたんですけど、うん、はい、非常にですね、うん、いい天気で、うん、もうどんな入り口だっていいと思うんですよ。私、うん、別に仏教徒ではないので、うん、はい、信仰宗教もないので、うん、バイクを楽しみながら、うん、その道行くこの山の景色とか季節感じながら、うん、で、うん、体験コースを3カ所巡っていただいて、うん、バイクが楽しかった、走るのが楽しかった、うん、と言って帰っていただいたんですが、素晴らしい、はい、一応私この YouTube から知ってお申し込みいただいたので、うん、素晴らしい、一応ここでお伝えしておくのは、はい、私の公式 LINE っていうのがあるんですけれども、うん、そこを登録していただいて連絡をいただければ、今はこう何日にやってますよ、実はその方も何日やってるんですかって来たんです、うん、何日にやってるわけではないです、うん、行きたいんですけどいついつ空いてますか、うん、これで大丈夫です、うんうん、で私は歩きで行きたいんです、私は車で行きたいんです、うん、私はバイクで行きたいんです、これ、うん、全て対応させていただいて、うん、であともう一つ聞かれたのが、うん、料金なんですけど、うん、無償です、うん、はい、
で、ご自身のガソリン代、うん、ご自身の交通費、うん、ご自身の昼食代、うん、こちらはもう皆さんでお支払いいただきますが、はい、私も同じように自分の交通費、食事、うん、ガソリン代、そういうのは全て自分で払いますので、まあ、気軽にですね、ご興味があったら一緒に巡ってみませんかということで、ちょうど YouTube をきっかけに申し込みいただいたので、ここでまずはご連絡をします。可能だったらだから、ここに公式 LINE の後で、そうですね、ね、はい、あるとそこから、うん、はい、なので今の時点では検索、それとも佐藤さんのツイッター、ツイッターのところに、うん、LINE の登録のところに行けるようになって、うん、佐藤秀光ツイッター、はい、うんうん、LINE からホームページに行って、ホームページから LINE の追加になってるのかな、まあ、うん、でも、うん、いつでも直接連絡をいただければ、はい、ツイッターとかでも連絡いただければ、はい、私の方でその LINE の連絡先は伝えますので、そこを登録していただきましたら、そこでやり取りはいくらでもできます、はい、ということです、はい、秩父観音巡礼の旅、巡礼説明行きましたもんね、はい、バイク巡礼でね、うん、はい、うん、ということで、まずここで、ここから来たのでここでご案内をさせていただきます、はい、もう一つですね、はいはい、またこの YouTube 含めて、まあ、昔から、はい、私の公式 LINE 登録されている方で鑑定の依頼をいただくことがあるわけです、うん、まあ、今も鑑定をしていることがあるんですが、うん、その時にですね、うんうん、ジュニア先生と全く同一の答えをですね、うん、お求めになる方がいらっしゃるんです、うん、なるほどなるほど、いらっしゃるんです、うん、でジュニア先生が見ている、うん、まあ、術式というか、うん、旧姓の運行とかですね、うん、見ている、で私も旧姓の運行は見るんですけれど、うんうん、私は疫学、うん、疫というものがあるので、疫とは、疫っていうのは、疫とはっていうのは難しいですね、僕は佐藤さんの分かりやすい疫の印象がやっぱり税蓄をたぐる、うん、まあ、それもそうなんですけど、うん、自然なんです、うん、ですから、税蓄を振らないことも結構あります。ああ、そうなんだ、うん、税蓄で出すっていうのは、どうしても何か知りたい時の目安を知りたいっていうことであって、うん、普通に話をしている中で、うん、その自然学をまとめたのが疫学なわけですよね、うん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 、でその疫学っていうのは陰と陽とか、うんうん、実はその後の五行説につながる原点の考え方があるので、うんうん、まあ、なので、それをベースに旧姓を見ているわけです、うんうんうん、ですから、おのずと違うわけですよ、うんうん、なので、よく私も疫学という部分で佐藤というの人間がいて、うん、あと A、B、C っていると思うんですが、うん、これ全員違うんです、うん、多分ジュニア先生もそうですよね、うん、暦見るって言っても、うん、全部違うんです、確かに、はい、なので、うん、ジュニア先生と違うから、なんかこう迷うとか、うん、っていうことではないでいただきたいなと、うんうん、あくまで、うん、予測の範囲とか、こうであるかもしれない推測の範囲っていうのが、うん、まあ、要は鑑定ですから、うん、ですから、うん、そういったことを思っていただいて、ジュニア先生に鑑定をしていただく内容と、うん、まあ、もちろん私の方は私の方で全くちょっとこうベースにある考え方が変わりますので、うん、それぞれを楽しんでいただくような感じで思っていただければと思います、はい、まあ、これもこの YouTube を見たよとか、うん、Twitter 見たよっていう部分で、うん、ご依頼いただいた方がいらっしゃいましたので、うん、お間違いがないようにここでまずはお伝えをさせていただきます、うん、ということでよろしいでしょうか、うん、ありがとうございます、はい、ではですね、はいはい、事前にいただいているご質問、まず1というのがあります、はい、はい、佐藤さん、はい、本命が一泊水星です、はい、実家から初めて引っ越した方角が北東の五王札でした、うん、はい、気学を全く知らずいたのですが、うん、泥棒に入られかけたことで、うん、最上階に引っ越しをしました、うん、後で先生のブログを読んで、うん、真上は南と書いてあったのを見て、うんうんうん、強方位で引っ越しをしたことに愕然としました、はい、ということです。まずここでちょっと一旦一区切りをさせて、はい、まあ、この後にまだご質問が続くっていうことなんですよね、うん、そうですね、あと2ブロックそうで、まずここで重要なのが強方位に引っ越しをしたということ、うん、それも2回連続したっていうことが
一つ悩みの種になっている。さらにもう一個、この方はブログを読んでくださったから知ったっていう前提でお話を進めているんですが、もうこう立体的な移動にも方位がありまして、今住んでるところより上層階に引っ越ししたらそれは南への移動、下層階に引っ越ししたら北への移動、こう斜めであったとしても上か下かによって方位が決まるっていう話で、この方は上に上がったら南強方位だったって言って、意図せぬ強方位への転居が2回続いたっていうのがまずここまでのあらすじでございます。引き続きお願いいたします。はい、ここまでのあらすじいきますよ、はい、で次、うん、その後もトラブルがあり、うん、朝廷になったり、うん、自衛がうまくいかず借金を抱えたりとうまくいかないことが多かったため、はい、なんとか自分の運気を変えたい一心で、うん、基地方位旅行を何度か重ね、はいはい、日番基地方もまめに取り、はい、東に大基地方位転居をすることが できた、自衛の方も少し上向きになっている感じがしてきまし、してきていました、はい、ただ、うん、3年目の今年、うん、大切な縁が離れるなど落ち込むことが続いています、はい、ここで一区切り。はい、なるほど、うん、つまりこの方は2回連続で強方位に転居をしてしまったんだけれども、直近の履歴である転居は基地方位に転居ができたんだ、うん、そして何ならその実感もある程度良かった基地方位にって思ってるんだけれども、ここに来てまたちょっと気持ちが落ち込むようなトラブルが続いているっていうので、ここまでの話でございますね。はい、でここまでの話はここです、はい、で最後の次に行きますよ。書籍には年で取った方角は一生続くと書いてあるのですが、大基地方位転居をし基地方位旅行を続けていても良くなることはないのでしょうか。なんとか改善したいと今年東北に3泊4日の基地方位旅行も予定しています。はい、ここで完結、はい、完結です。まずですね、うん、2つの今、アプローチがありまして、うん、1つ目は強方位に行ったら基地方位にも行く、これが一番シンプルな解決方法になると思います、うん、で、ここでね、ポイントになるのが、どっちも行ったものって、なしにはならないんです。強方位に行きました、基地方位に行くことで対処になります。でも強方位に行かなかったことになるっていうことはないんですよね。だから強方位にも行きました、基地方位にも行きました、これで十分対処になるんだから大丈夫です。ここで収めておかないと、なんかプラマイゼロみたいな考え方をしようとしちゃうと、人って悪いことをしました、いいことをしました、プラマイゼロになるかというとそんなことないじゃないですか。ならない。そう、いいことをしつつも悪いこともした人になるっていうことですよね、うん、この部分で、だからいいことをしても悪いことをしたことがなくならないんだから意味がないにはならないんですよね。わ、うん、かりにくいでしょうか。いいえ、大丈夫ですか、うん、要はですよ、昔悪さしました、うん、でそこで心を改め、うん、正しいことをしています、うん、だから昔悪さをしたことが帳消しになるわけではなくて、うん、なくて、うん、それがあって今がある、うん、それをしっかりと受け止めながら強方に行ったなら、うん、基地方に行く、これ同じような図式だとすれば、うん、それを帳消しではなくそれで対処としてちゃんとしたんだと、うん、いうことで過ごしていくのがいいと思うんですね。でそこで強方に行ったんだから、うん、信仰もしなくちゃならないし、善行も積まなくちゃならないし、節制もしなくちゃならないしっていうのは僕はちょっと違うと思うんですよ、うん、あなたが今悩んでるのは方位のことである、うん、方位の今日を取ったんであるならば方位の基地で対処しましょうっていうのが最も基本的な方位学の考え方である。これがまず一つ目のアプローチの仕方、うんうん、で二つ目のアプローチの仕方が、この方が今回のご質問の
趣旨にもなってると思うんですが、方位の影響っていうのは一生涯かっていうことに関してなんですが、結論からお伝えすると一生涯なんですよ。方位のものは一生涯、はい、はい、で正確に言うと60年って思っていいと思います。暦上やっぱり還暦で一周するんで、一生涯というよりは60年昨日エネで始まりってことですよね、はい、はい、でそうすると一応昔の教科書では60年のことを一生って言ってたんですけど、うん、平均寿命がそれの時代もあったんで、うんうんうん、だから一応結論としては一生って言うんですが、その言い方はちょっと僕ずりいなって思いまして、例えば、うん、僕が佐藤さんに、うん、バカって言ったとするじゃないですか、うん、この言葉って一生残ると思うんですよ、うん、でもバカのインパクトが毎日常に一定かっていうとそうでもなくて、めっちゃイラッとくる時もあれば他のことに夢中で忘れてることもあったり、60年も経つと若干薄れてたり、あれバカだったっけ、アホだったっけっていうのも薄れてきたりしません？うん、します。実はエネルギーってよく時が解決するなんてね。そうそう、うん、でそれはなかったことになるんじゃなくて、うん、薄れていくんですよね、うん、本位の線も一緒なんですよ、うん、だから僕が、勉強で教わった諸説うんぬんあると思うんですが、教わったのは本位の作用っていうのは取得したところから10年でピークを迎える、うん、この10年目がピークである、うん、でこのまま20年後も30年後もずっと右肩上がりで強まり続けていくんじゃなくて、10年目からこう下がっていく、こうじゃない、一気に下がってからそれが微々たるものが続いていく、こうそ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 う、うん、これねないと一緒だと思うんですよ僕、うん、あるないってことはないんですけども、それ気にするまでもないなって思うんですね、うん、もはやねテーブルの上の雑菌と同じようなもので、うん、あるんだけれどもないと思って過ごしてもいいぐらいのものであるっていうのが60年間続く以降の生涯にわたる影響である。なるほど。でそうすると上書きが可能なんですよ、うん、今日は10年目で強まって以降一生涯続くんだけど弱まっていくんだったら、基地をこう積み重ねていくことでこの作用は消していけるんですよね、うん、実際には消えないんですけども上書きしていくことができる。だから基地方位を一生懸命取っていくことで強方位の悩みは解決できるって思っていただくのが正しいと、現実的に正しいと思います。なるほど。まあ人の得て増えてというか、うん、苦手な部分ってあるじゃないですか、うん、でもそれを変えることはできないんですよね、うん、だから朝が苦手だったら、うん、朝を苦手を克服するってことは、うん、もしかしたら自分の体に合わないわけですよ、うんうん、だからそれの場合やっぱりその自分の苦手というものを逆に意識しすぎることよりも、うん、自分が得意なことをどんどん積み重ねていったら、うん、いつか苦手なところが見えなくなるような、うん、そんな感じだってことですね、うん、おっしゃる通り。なるほど。そこで今、うん、まあ、向き不向きとか得て増えてっていうところから全く別のこと今思いついたんですけど、強方位のことは信じるのに、基地方位のことを信じない人がいるんですよ、うん、まあ悪い方がねみんななんか信じたがるからね、うん、そうだから僕はそんなに強方位を信じるんだったら方位のことを信じてるんですよね。じゃあ基地も信じてください、強方位のことなんか全然意味がないよっていう人が基地方位だって意味ないよっていうのは分かるんですよ。分かるけども、強方位行っちゃった言うもんだから、うん、あそうですか基地方位にも行きましょうって言うと本当にそれで大丈夫ですかって言ってくる人いるんですよ、うん、おかしくねって思いまして、同じ方位なのね。そう、あなた言ってること矛盾してるよ、うん、方位の悩みを持ってる人に対して僕は信仰しろって言ってるわけじゃないんですよ、うん、方位の悩みを持ってる人に対して新月に祈れって言ってるんじゃないんですよ、うん、あなた方位のこと言ってんだね、方位の今日に対しては方位の基地だよって言ってるのに本当にそれで大丈夫なんですかって言ってくるんですよ、うんうん、
それ辻褄合ってねえぞっていうふうに思いまして、まあ、どうしてもねそういうふうに考えがちになっちゃいますけど、うん、法医のことを信じるならば、なら強法医の作用を信じるならば、はい、基地法医の作用も信じてね、同じ熱量で基地法医のことっていうのも、うん、しっかりと上書きできるぐらいの効能があるんだって思って、今年だけじゃない来年も再来年も基地法医を積み重ねていくことで、またもう一回基地法医に引っ越しする必要ないから、うん、基地法医目指していきましょうっていうので2つ目のアプローチになります、はいはい、ということで1つ目2つ目のアプローチ、はい、事前にいただいているご質問なんですけどね、はい、こちらの方に対してはそういう回答になります。どうぞよろしくお願いいたします。それではせっかく、のチャット入ってますんです、はい、次そっち行きますね。はいはい、あかねさん、はい、質問いっぱいですいません、はい、久しぶりのリアタイで楽しみすぎてます。お願いします。立ち占いで情報収集の役割と、はい、情報収集の役割をとアドバイスいただいたのですが、はい、うん、逆に情報発信役を担うというのはありですか。ありです。情報発信とは情報収集のことです。まだ続くかなと思って、情報発信をするためには情報を収集しないとできないってことですよね。あ、それももちろんあるんですけど、うん、収集したものを発信するし、うん、発信するためには収集するっていうのもあるんですけど、うんうんうん、やっぱね、人って発信すると返りがあるんですよね、うん、なるほど。例えば佐藤さんに、うん、ヒロアカですかって、ヒロアカって言いますかって言うと、僕だったら質問ってことね、情報発信って。あのね、最近ヒロアカアニメだったらハマってるヒロアカですって言うと、うん、それでやっぱ終わんないんですよ。それに対して僕が、僕はアジンですって言うんですよ、うん、というあの会話ね。そう、コミュニケーションね。そう、必ず投げかけたものに対しては、うん、それに対する大なり小なりの、うんうん、返ってくるってことですね。そう、リアクションがあるから、うん、やっぱ発信してる人のところに情報が集まってくるんですよね。何も今日は何を食べたいとか、今度どこ行きたいとか、今度の誕生日は何がしたいとか言わない人のところには何の情報も集まってこないんですよね。でも3年間ヒョウ柄が好きですって言い始めると、だんだんヒョウ柄グッズが集まってくるんですよね。これってやっぱり情報発信であり収集でもあったりするので、情報収集と情報発信を結びつけて考えるのは全く問題なしでございます。なんかそれで言うとですね、まあ私の経験上ですけど、外に出る、うん、何かの場に出る、会合に出るっていうことをしなくなったら情報は集まらないです。本当ですよね、うん、そこで何かを発信しなくても、うん、自分が行くことが発信じゃないですか、うん、自分発信、そう、自分が行くこと、そこにいることでも発信になる、うん、ということでそれがイコール収集にもなるって、うん、いうようなこともあるので、うん、まあ話すことが苦手だったり質問することが苦手な方は、うん、とりあえず存在をそこに置いてみるっていうのも大事な発信なんですかね。はい、引きこもらずに外に出るっていうのは自分発信だと思います、うん、ということでございます。あかねさん、うん、立ち占いのあれですね、うん、の補足としてぜひ受け止めてください、うん、続きまして桜もちもちさん、はい、先生佐藤さんこんばんは、久々に見れております。今年中の転職を決意して、はい、元旦に転職サイトに登録しました、はいはい、なのですが、うん、タイミングや職種、新しいことをやりたいけど不安、うん、などいろいろ悩むことがあり、なかなか踏ん切りがつきません、うん、背中を押していただけると嬉しいですということです。6泊です。はい、はい、やっぱりタイミングであるとか世相によって、うん、いろいろな方法、助言ってあると思うんですが、僕はやっぱり暦を読むものになりますので、今年2024年度挑戦をする人たちに向けてのメッセージは、一発目から正解当てようとすんなでございます。やっぱり一発目はこの道間違える、このお店まずいかも、この人嫌な人っていう前提でぶつかっていくのが一番その正解に近い道かなって思います。なるほど。でこの道間違ってたら死ぬって思ったら誰も挑戦できないんで、この間ね僕があったのが、
全然立派な話じゃないので、はい、ちょっと恥ずかしいって思いながら今からお話をします。はい、町にカレーを食べに行ったんですよ。はい、高崎の町の中なんで、うん、駐車場ないんです。うん、だからもうしゃあない、もうここでいいやっていう有料駐車場に泊まったら、うん、20分100円みたいなところで、結局カレーよりも高いお金を払って、うん、その駐車場を後にしたんですけど、うん、初めてのことだからいいやって思いました。うん、そうですね。そうなんです、うんうん、ちなみにその前にめっちゃ落ち込んだんですよ。あ、そうなの。そのね、道を挟んでこっちであるならば、1時間100円なんですよ。うん、だから要は100円で済んだりしたんですけど、うん、あーって思って、そのね、600円が惜しくって、なんでよく見なかったんだろうって、めちゃくちゃ思ったんですけど、あ、これが初めてのことかって思いまして、うん、これがね、2度目、3度目の、またそこに止めて、カレーよりも高いお金を払って帰ってくるは自分はバカでいいと思うんですけど、うん、初めてでそれ、あ、これかって思いまして、うん、そういうことです。なるほどね。まあ、初めてのことを、挑戦して、そこで、まあ、例えば、うん、得た失敗というのも、うん、逆に言えば大切なことであると、うん、それ2度目は同じことないわけですから。そうなんですよ、ね、今度からはそっちが入れるわけですから。でも僕多分自分を過大評価してたと思うんですけど、うん、初めて一発目の駐車場から一番安いところを狙える素敵な自分だと思ってたんですよ。うん、あ、思ってたんですね。そしたら、うん、その界隈で唯一の外れの駐車場を引いたんですよ。うん、でもそれは後からだから分かったんですけど、うん、でも本当にカレー食べてる間に600円捨てたんだって思って捨てたんだって思っちゃうんですけど、そういう時調整したことによって得られたことは必ずあったと。そうなんですよね。いうことで、後で納得して、うん、その時はショックだったということです、うんうん、そうそう。で、これたかが600円の損だから、うん、でもショックであることは多分あんま変わんないと思うんですよね。うんうん、初めて通った道で間違えちゃったりとか、うん、最初の就職で嫌な上司にぶつかったりとかっていうのは、うん、みんな結構ショックだと思うんですけど、それ挑戦の証だよ、勉強だよ、惜しむんじゃねえぞっていうのが今年挑戦する全ての人たちにお伝えしたいことでございます。ちなみにそれはもっと格好よくマイルドに600円損したとかじゃなくて、もうちょっと体裁を整えたものが有機小読みの中には書いてあります。なるほど、うん、ということでございます。うん、で、一応これは私、佐藤さん、こんばんはって書いてあるので、私の方からも、はい、駅の観点からじゃあ言いますね。うんうんうん、駅は小読みとか、時期とか、そういうことよりも、まあ、どちらかというとその自然学、断りみたいなことをちょっと重視するので、今拝見させていただいたご質問の中で言うと、うんうんうん、今年中の転職が目的なのか、それとも何か別の目的があるから今年中に転職をしたいのか、そういう順番が間違ったり原点が間違ってしまうと決していいことにはなりません。うんうん、で、この世の中には変わらないこともあるんですけど、変わることもあるんですが、うんうん、順番ってあるんですよ。だから目的が今年中の転職であれば何だっていいになっちゃいます。うんうん、でも、うんうん、何かの目的のために転職をするのであれば、時期というのはそのたまたまその時期ということであって、やるべきものはその前にあって、うんうんうん、もう一度目的を見つめ直し、そこに到達するために不足していることと持っていることを明らかにし、不足しているものに関してはまだ期間があるので勉強をするとかですね、準備をするとか、そういうことの方が転職サイトを使う上では実は重要になります。で、どんどん転職サイトをして使う時にですね、多分登録で履歴書なんか登録できると思うんですけど、自分が不足していることが明らかになっている部分、自分の目的に対してですね、
であれば、そこを肉付けしていく活動準備っていうのを、いつやろうかなっていうので暦の時期とかをまた活用していただくのがいいかなと思います。ただ今はあくまで目的があって転職をすると思ったから伝えました、うんうん、今年中に何でもいいから転職をしたいっていうんであれば、これは全く別の話で、今自分ができることは何かっていうことが職を選ぶ中身になります、うん、ということで私の方からはそれを伝えておきます。ありがとうございます、はい、ということでございます、はいはい、続きまして、まさひろさん、はい、成就ですね、うんうん、ありがとうございます、はい、佐藤さん、先日はバイク巡業さん、おー、おー、そういうことですね、うんうん、あ、はいはい、あ、まさひろさん、あ、うん、娘さん高校受験合格ということで、ああ、おめでとうございます。本当によかったです。私こそ先日はお世話になりました。非常に楽しくですね、うん、ツーリングと会話と、うんうん、あとコーヒー飲んだりですね、うん、食事食べたり、うん、させていただいて、私も感謝しております。また興味があればいつでも気軽にお声掛けください。うん、33カ所ありますからね。はい、あ、34カ所あります。34カ所。あと31カ所あります。あと、もし自分にご縁がある、要するに何かこの年だからこのご縁持たなきゃいけないというよりは、自分にご縁があるというものにちょっとこう、あ、もしかしたらここが縁があるのかなっていう見方でもいいかなと思いますので、ぜひぜひお声掛けください、はい、よろしくお願いします。それでは事前にいただいているご質問の2、はい、いきますね、はい、同じ方でサオさん、はい、自営をしているのですが、うん、大吉方位転居、あ、大吉方位に転居した後の職場となる方位が、うん、吉または凶だった場合、うん、事業にも影響するのでしょうか、うんうんうん、方位、その自宅から見た職場の方位の吉凶、あ、職場というのは自営の職場ってことですね、うんうん、あ、なるほどなるほど、はい、が方位が影響するのかっていうお話なんですね、まあ、その事業自体に影響するのかってことですね、うん、結論だけ先にお伝えしちゃうと、影響はないでいいと思います。影響はない。ただ厳密に言うと、うん、あらゆる方位は吉か凶かのどちらかに当てはまって、それが何の影響も一切ないかっていうと、理論上はそんなことはないわけです、うん、ただ僕がここでないって言い切れるのが、方位ってやっぱりそのこれに関しては強く作用するけど、これに関してはもっと大事なものがあるよねみたいなのもありまして、例えば仕事運で一番、特に自営とかで一番見るのは、うん、アクセスとかだったりするんですよ、うん、そうですね、店舗の場合ね、そう、うん、私の家から見ていい方位かどうかより、顧客にとってそこが望ましい場所かどうかの方がより強く事業に関わったりする。立地ってね、本当に大事ですよね、立地は。職種にもよりますが、うん、職種によりますね。とはいえ、うん、例えばそこが飲食業であるとか接客業じゃなかったとしても、うん、毎年変わる方位の吉凶よりも、うん、ずっとそこにあることでどれだけのアクセス上の利便性が高いかどうか、これ一応僕のカテゴリーでは地層学、うん、手相でも仮想でもなく地層学って言うんですが、なんならね、駅線路を挟んで、うんうん、こっち側にあるのかこっち側にあるのかでも全然違ったりするんですよ、うんうん、そっちの方が大事なので、だから僕は、あ、方位気にしなくていいです、うん、関係ありませんぐらいまで言っちゃいます。でもジュニア先生のおっしゃることはもうごもっともだなと思うのは、駅って2つ口があって、うん、まあ、例えばさ、うん、南口と北口がある、例えばね、例えばね、南口と北口全く雰囲気違うところって結構多くないですか、はい、ね、だからあれってそういう土地開発の、うん、をされているのか、自然発生的にそうなってるのかわからないけれども、うん、全く同じですっていう方を探す方が難しくないですか、はい、ね、うん、駅とか、うん、まあ、駅ってワンセットで線路っていうね、こう、うん、ステーションの方ですね、私の駅じゃなくてステーション、うん、この分けるから本当にね、うん、そうなんですよ、
ですよね。そうなんですよ。そうすると、うん、例えば自分にとって基地方位が南だった、でもそこは飲食店がメインだった、でも、どちらかというと落ち着いた静かなところで、うん、やるような事業だった場合には、うん、合わないってことですよね。そうなんです、うん、ですっごい分かります。言っちゃえば、うん、そこ基地方位だから選んだんですって言っても、あ、関係ないっすになるんですよ、うん、なんかね、ジュニア先生が言ってるその地層学の現実を見るって、ね、うん、とても大事ですよね。そうで、地層って言うからもしかしたらみんな怪しいって思っちゃうかもしれないですが、それ治安だったり街並みだったりアクセスだったり、うん、地下だったり、うん、住宅街なのか商店街なのかだったり、うん、これが水晶玉がないと分かんないじゃなくて、目で見れば分かる層なんですよね。だからそっちの方が事業、商売、取引には影響するので、方位の吉凶も大切ですが、それ一番最後でいいと思うんです、うん、その場所が自宅から見てじゃない、顧客にとっていい土地かどうかを判断すれば、この事業はうまくいくかどうかも分かってくるっていう感じになります。いろいろ商売ってありますよね、うん、例えば、飲食とかショップっていうのは来店型、うん、なんてよく言いますけど、うんうん、あとは、まあ、来店ではないんですよ、うんうん、お客様が相談に来ると、うんうん、打ち合わせに来るっていう来る側のそういう事業もあれば、うんうんうん、もう自分から行くことしかないんですっていう事業だってあるわけじゃないですか、うんうんうん、だからそれってやっぱり全然違いますよね。本当にそう、うん、それは自営の方だったら重々分かってると思うので、うんうん、あとは自宅を起点に見るんじゃなくて、その事業所を中心にして、それが自分にとってどれだけのアクセス上の利便性があるかどうかを判断すれば、それも地層を鑑定してるのと一緒だから、うんうん、そっちが先かなって思っちゃいました。じゃ佐尾さんのこの、うん、先ほどのご質問とはまた別で、うん、大吉方位の転居という部分の、うん、その方位を気にした、うん、事業の職場選びというよりは、うんうん、そういう地層の方で、はい、うん、見ていただいた方がいいんじゃないかと、はい、その方が鑑定の精度が上がると思います。なるほど、うん、ということでございます。ありがとうございます。でですね、はい、来月が、はい、来月が、うん、何でしたっけ、基地方位強化月間、はいはいはい、年間の中で最も運の作用が強くなると言われる、はい、月で、ここを皆さんに、はい、基地方位旅行行った方がいいよっていうことを言ってますよね、はい、この計画に関して、はい、再度おさらいでもあったり、事例というか我々の事例も含めて、はいはい、我々はまずどこに行こうかに関しては、うん、新境地の開拓をもとに、うん、選定が済んだじゃないですか。済みました。走り重要という本来の目的に、はい、立ち戻ったというのですね。からの、うん、日程はもちろん決まっていて、うん、でそこからじゃどこに泊まるか、うん、っていうのも決まりまして、うん、あとは楽天のポイント状況であるとか、うん、あとはその人にとっての都合にもよると思うんですが、それでしっかりと宿まで決まればいいし、僕たちの場合はもうすでに移動手段があるんですけど、うん、移動手段がない人にとってみれば新幹線のチケットを取るであるとか、さまざまな手配があると思うので、それらをどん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 予約していくっていうのは大事になるんですが、その時にですね、2ヶ月前が理想で1ヶ月前が基地、うん、当月だと 100% の効能を得られないっていうのがあるんですよ。へー。で今は3月じゃないですか。はい。だから1ヶ月前か。もうこれでもう OK になります、うん、つまりですね、今月中にさまざまな手配を済ませていただく、うん、となってようやくちゃんと基地保有をで、2ヶ月前がベストっていう。そうそう、うん、2ヶ月前にできたならば、まあそれはベストだけれども、まあいわゆる理想、理想だけれどもになります。まあただ2ヶ月前に予約受け付けてないところもありますしね、うん、そうで、僕よくあるのが、うん、新幹線とビジネスホテルを組み合わせて、うん、パッケージやると安くなる、うん、その場合ね、新幹線の座席指定ができるのが1ヶ月前からだった。
ったりするんですよ、うんうんうん、だから実は未確定だったりもするんですよね、うん、そういう方は全然あの1ヶ月前でもいいし、会社の事例が降りるのがとかっていうシフトが出るのがとかっていうのもあるので、その場合全然3月でもいいんで、とにかくね4月に入ってからではなく、うん、皆さん3月中に確定が、うん、暦を読む者にとってのノルマでございますので、今日から残り4月3日までの間にぜひとも本腰を入れたさまざまな手配の実行よろしくお願いいたします。で、来年もう気は早いですよね、はい、来年の地方位強化月間はいつでしょう、うん、2月と11月です。2月と11月、はい、で確かジュニア先生がおっしゃっていたのは、はい、基地方位計画は、はい、立てたところからもう基地方位の効能が始まりますよ、はい、始まります。だからまあ私たちは、まあ、あの自然と基地方位旅行の最終日の最終の休憩場所ぐらいで、はい、来年どうしますかね、うん、っていう話をするんですよね、はい、っていうことはですね、うんうんうん、4月に基地方位旅行まず予約するのは3月だとして、はい、じゃあ皆様も4月の基地方位を行った、うん、まあ、帰った後とか、うん、旅の思い出をこう回想する、うん、っていった時に、うん、もう来年のだいたい日付を、はい、だけはじゃあ決めちゃおうかなとかっていうのはいいことなんですね。決められますからね、暦があれば、うん、まあ、予約はしなくてもね、うんうん、さすがにね来年の11月の予約はまだ受けてくれないところも多いと思うので、うんうん、でもこちらで日付は決められる、うん、でそういうのは基地方位計画をする上では、うん、いいことなんですか。いいです。なるほど、はい、じゃあその2ヶ月前に手配をするのがベスト、理想的でも1ヶ月前に全ての手配を完了させるのが、うん、とても基地、うん、で当月は極力その当月じゃなきゃいけないもの以外は、うん、まあ、避けるような計画がいいと、はい、それと次の翌年という部分に関しては、うん、何でしたっけ、もうその基地方位旅行、うん、終わったら、うん、日付決めちゃったりした方が、うん、もうそこから基地方位効能が始まる。そうですね、あのだから、うん、日付までもしも決められなくても、うん、何月、うん、次回は何月、あと場合によってはどこら辺調べ始めるとか。そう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 、なるほど、なるほど。やっぱ南と北で全然違うから、あ、じゃあ佐藤さん来年はじゃあ11月にどこら辺ですかねとか意識し始めるってことが重要ってことですか。そう、今僕今この話だけで思ったのが、うん、2月と11月なんですよ、うんうん、2月寒っってな、まあ、なるじゃないですか、うん、じゃあ2月はじゃあちょっと置いといて11月かってなると今度紅葉が出てきたりであるとか、うん、新そばが出てきたりであるとか、うんうんうん、佐藤さんどこですかね、あ、方位だとここですねって話は、うん、もうどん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 していく方がいいと思います。ということで、実はジュニア先生がですね今日来月、うんうん、基地方位を迎える皆様にどうしてもお話をしておきたいっていうことが、うん、実はこの計画の話なんですよね、うん、はい、はい、あのそれぐらい4月の基地方位旅行に向けて計画的にどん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 もう今から動いていきたいですよ。お彼岸明けてからとか言わないでスタートダッシュでもうどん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 確定に向かっていきましょう。前半勝負したけど、はい、前半勝負というのは今年の、あ、今月の、はい、あの、うん、になるのでぜひご活用いただければと思います。はい、では、コメント入っ、あのチャットが入っています。はい、お願いします。桜もちもちさん、はい、ご回答ありがとうございました。焦らず、焦らず、うん、あれ見えない、うん、このハートのマークで見えない、うん、ちょっと待って、焦らずでいいのかな、うん、あ、焦らず前向きに改めて自分のスキルを見つめ直してみます、うんうん、ということで桜もちもちさんからあのご回答いただけました。ありがとうございます。はい、ということでございます。うん、ではですね、はい、最後のご案内になります、はい、なりますが、うん、チャットに関してはこれもルールなんです、うん、最後の最後まで受け付けておりますんで、はい、今の最後の案内は、うん、実はいつも見ていらっしゃる方は、うん、あ、当たり前の内容になります、うん、ですのでその間にお、ちょっとこれ聞き忘れた、言い忘れた、最後にこのネタ聞いておこうなんていうのがありましたら、うん、チャットの方に入れてください、はい、では、最後のご案内です、はい、次回のライブ配信は2024年の4月の3日、はい、同じく、
予定通り第1水曜日となります、はい、忘れそうな方は、チャンネル登録をしていただきますと、うん、私たち、大変喜びます。実はもう1000人を超えて1030人と、おいう形になってますんで、あの990とかから全然増えなかったのが、うんうん、もう本当ありがたい限りでございます。1030人、で忘れそうな方はチャンネル登録を、うん、今日の配信がまあ面白かったよと思っていただいた方、あとは、西俊久先生惚れ直したよっていう方であったり、かっこいい素敵と思った方、あとは佐藤秀光もまあまあ今回も頑張ったなと思った方はですね、遠慮せずに下にこういういいねマークがあるんですが、あのこれを押していただくと単純に私たちが喜ぶということになりますので、今、じゃあちょっと喜ばしてやろうかなと思った方はポチッと押していただけましたら助かります。それではですね、はい、最後チャット戻します。お、織田直子さんはですね、うん、基地方旅行の手配はもう済ませました。さすがでございます。ということで来てます。さすが、うん、あの素敵な基地方旅行になります。うん、ぜひあの楽しんでいただければと思います。ではチャットこちらで終わっておりますので、はい、今日はこの辺にて失礼させていただきます。はい、今日もご視聴いただきましてありがとうございました。ではまた、失礼いたします。こちらよいしょよいしょよいしょ、素敵な情女装の日々を、よいしょよいしょ、まだですよまだですよまだですよ。